先週金曜日から3日間にわたって行われた県陸上競技選手権大会。中学生から一般まで男女47種目におよそ1800人が参加しました。男子 5000m 決勝には前日の男子 1万m で優勝し2冠を狙う松浦高校3年の上村優斗や、同じく1万m 3位の鎮西学院3年の花尾恭介らが出場しました。前日の疲れを感じさせないペースでレースを引っ張るのは花尾。その後に続くのは上村と、男子 1500m で優勝した創成館の溝口。レースが動いたのは中盤を過ぎた 3000m。 トップを守っていた花尾が途中棄権し、レースは共に2冠を狙う上村と溝口の戦いに。自信があったと話す溝口がラストスパートを早めに仕掛け、見事 1500m との2冠を達成しました。とりあえずもう昨日1500走ったんで、やっともう金銭が終わるという気持ちでもうラストもがむしゃらに走りました。コース総体に向けて意気込みを教えてください。1500m では、優勝して、5000でも必ず優勝して2冠を取ります。上村はギアを上げた溝口に一気に突き放され、その距離は縮まることなくフィニッシュ。高層帯では 5000m で出場する上村にとって課題の残るレースとなりました。やっぱりラストのキレがまだまだ足りなくて、そこがこれからの練習の課題かなというふうには感じました。高層帯では絶対に6位入賞してインターハイに行けるように頑張りたいと思います。